これがアルミのパイプがだいたい5メーターぐらいで束で入ってる。重ためのライトと同じ重量。ダイナモがだいたい同じぐらいの重量。それつけてマジックつけて緩みが起きてないかっていう調べて、これが落ちるとここでストッパーかかって機械が止まりますから、折れるとカウンターがいくつで折れたって分かるんです。大体申告が10ミリの1分間に120ぐらいの繰り返しになります。すごい。すげえ。こんな激しいんですね。すごい。こちらがまあ40キロぐらいかけて繰り返し、みんなステムが折れちゃうんで、ステムはブロックでやってます。重い。すげえ。そうするとマジよ。これダメだ。こんなにあっても幅が広ければ折れると。これが40キロで折れたのか45キロかによってレベルが分かるんです。なるほど。一応折れるまでやります。何でも折れますよ。何でも折れるんだけど、どこのレベルにいるかっていう。ロードなのかマウンテンなのかATV なのかっていう。上に肉つけることもないし、でも十分なところにいたいしね。走ってるだけじゃなくて倒れるんだよね。なるほど。それもある程度予測してやってます。これはもう繰り返しをこれだけたわんでるから120キロ120キロ。そりゃ頑丈だわ。はあ、すげえ。こんなになるんですね。めっちゃしなってるよ。まあ競輪の場合だとね120キロやっぱり持たないとしょうがないんで。へえ。音楽みたいです。JIS も120だよね。ISO も120か。まあ大体120。サドルに100キロかけて繰り返しするのもあるんだよね。日本人に合わせてんじゃなくて海外のお客さん100キロの人も自転車に乗るってことですよね。めちゃくちゃしなってる。すごい。こんなしなるもんなんですね。あ、しなりますよねこれね。すごい。すげえ。これは削りが終わってますから研磨前ですね。いわゆる75。75。系統かな。馴染みのいわゆる75。最近こればっか使ってるいわゆる75。週に5本以上は絶対使います。まだ研磨してません。これスレージにしてるんです。叩いて。そうです。叩いて。ここ22.2。25.4のパイプを 22.2 に両側から叩いて。細くしてるんですか。前ウォークの作り方と一緒です。叩いて細くするから。すげえ。真ん中を膨らましてんのかと。自分もそう思ってました。
全然違う。あ、いいよ。すげえ。ウレタンゴムを折って膨らましてる。膨らましてこれを止める。なるほど。だからドロップのハンドルはこれが多いです。あのゴムを入れて、それで信号の中差し込んで、向こうから両足で押してあげるわけです。あで、金型で押さえとかないと、真ん中だけこう膨らんじゃうんで、こう膨らませます。だから金型で押さえて、それ以上にならないですね。で、このまま止まって動かないですから。これがもう動かない。あの人今、人も手広です。多分 UI12 のアヘッドタイプで。かっこいいですね。あれね、品物も動いてるんですよ。でも台が動いてる。あれかっこいいな。ビードを一周、止まらないで回そうと思ったら、やっぱりこっちちょっと動いてくるんですよ。手が追いついていくと、ここで終わっちゃうんだよね。走りで操作してる。すげえ。ハンドメイドだよね。今のところ。細か。あれ用のジグなんです。そうですね。これ低温ロー付けだから、ちっちゃくなればなるほど、高温でやると溶けちゃうんで。踏むペダルがめちゃくちゃすり減ってる。あんな形とかここじゃないと見えないですね。はこれは左右まず第一曲げがここまでやったら次の人が第二曲げに入る。すごい。これが今度あっちでこう曲がるのか。今第一曲げ終わったやつをここで突き当てにつけて、で電動で、回すんですけど、内側は圧縮されて表は伸びるわけです。で、潰れないように芯金を入れてるんです。棒が芯金で、ベンダーがくるっと回るわけです。で、あそこ止まってるから挟み込んでるところで。すげえ、ラップ作るのこれなんだ。初めて見た。細いパイプは手で、こっちは電動なんですけど、手で曲がりますよ。へえ。これはね、製品を回転させて、摩擦熱で溶接する、圧接っていう溶接工具。ここでやってます。うわ、すげえ、上がる。頭とパイプを、こっちにパイプ入れて、こっちに頭を止めて、パイプ回転です。パイプが回転で、ステムの頭は固定。で、回転で、押すって、ちょっとアップセット、押すだけ。それでくっつくんです。それで、秒数でついちゃうから早いですよ。こんなのあるの？知らないこといっぱいですね。
なんで作ったすげえ。車が結構使ってます。自転車あんまり使ってないのね。ハムなんかはね、右左こうくっつければ材料のぶどまれはいいし。正肉は長さが調節できるんですよ。ああ、なるほど。カツオだとここの長さ伸ばしたりとか、長いパイプをくっつければ280までつける。短いパイプで150。なるほど。これ熱い。そうすれば材料の無駄がだいぶ省けるんで。頭の部分にしてて。そうです。なるほど。全部280のものを買って調理るのは結構コスト高いんで。色が変わらないんで。うわ、すげえ。すげえ。鉄はね、真っ赤になるから分かるけど、アルミはね、色が変わらないんで、できるんで。あんな長いのを穴開けようと思ったら、ちょっと無理なんですよね。パイプつけたの。面白い。この中の出っ張ってるのを落とす。あとはね、旋盤で削っちゃうんです。順番なんだ。はい。外形削るから、なるほど。今23ぐらいのパイプをくっつけといて、22.2に削る。その時一緒にやります。すげえ。シートピラーも300と350ができるのは繋いでるから、だから360でもいいんですよ。別に。同じものを切ってるんじゃなくて違うものをくっつけてる。はい、そうですよ。うわ切ってるもんだと思いね、ましたね。切ってるもんだと思った。材料もったいないから。ね。嬉しい。ありがとうございます。はい、さん。東西版。ここすごい。セルとこだけある。本当だ。すげえな。ここだけ欲しい。これはこの辺にある刻印機でこう入れて。雰囲気あるんだ。エンブレが入ったランプホルダーと作る。確かに。それいいですね。これは NC 旋盤と一緒です。内径削ってる機械です。1工程、2工程、3工程ってあって、6工程できるんで、ステムの引き上げ棒、引き上げ棒のところ。引き上げのところの穴を今やってます。まあ、おばちゃんでも取り付けるだけなんで、セッティングさえすれば。あれ、ドリル本体じゃなくて、ステムが回るんですね。そうですね。ドリルは6工程あるんで、はい。各ステーションにドリルが全部ついてて、頭を回ってこう加工するんです。今、先端もみかな、あれ。先端もみして、で、次に下穴開けて、深さも回転数も毎回違うんで、見覚えがある。ある。見覚えがある。すげえ。原型はこれですけどね。ちょっと見たいの多すぎますね。見たいものが多すぎる。足利さんとこのスペースはアルミの削ってんじゃないかな。どっちから見えるの？どっちから見えるかな。何ミリ？ 3 ミリ？ 3 ミリのあれ単面直角にしてバフしてからじゃないとバフするとコーナーがだれちゃうんだよ。
バグをコンマ5ずつ削ってる。これはブルーラグさんだけの。あら、そうです。いっぱい使ってます。ブラントさんがフレームを 26.8 にしちゃったじゃないですか。あ、はい。これがつかないから嫌なんですよ、僕は。あ 7.2 にしてほしいです。 27.2 は各社が揃ってるからね。26.8 は昔のランドナーだからな。一番最後に一番大変なところ、ここが間に合わないところ、これだけ磨かなきゃな。大事に使おうと思うのでありますよ、やっぱ。めちゃくちゃ手間かかってますね。こんだけ手間かかってるんだったら。これであの値段って考えると安いですよね。日本製で。目が良くないとね、傷見落としちゃうと。なるほど。これ絶対できないな。すごいな。これはボトルケーキ。うわ、すごい。これもやるんだ。うわ、これすごいな。ハンドメイドだな。てか指あんな近いんですね。ね。超怖いですね、これ。プロだな。すごい。ここで全品検査です。で、悪いのは赤マジックつけて戻しますから。こっちはね、バレルです。綺麗。バレルの石の中入れて、石だけでもここまで光るんですけどね。もう綺麗に見えちゃうんですけど。でもこれさらに見える。アルバイトついてないからそう。綺麗に見えるんだけど、これでアルバイトつけるとね、前のペーパーの目が出てきちゃうの。あ表面だけ綺麗っていうだけだ。だからアルバイトつけないでだし、あれね、一個一個ぶつかんないように。パチンコ玉の小さいやつの中で動いてる。あのぐらいの大きさだから、ジンタンの玉みたいな。これで研磨してる。それで研磨してます。
動で動くんで、とりあえず一人で動かせるようにしてます。鼻みたいについちゃってるの、これにニッケルがついちゃうんですよ、これ。湿式だから電気回せばみんなニッケル溶かしてあるやつがこっちにくっついてる。へえ。これフレームかけてすごい。1台ぶら下げるやつ。ここがニッケルついてて、最後にあそこでクロム入れて終わりなんですけど、あっちが前処理、メッキがつきやすくなるように、全開脱脂だったり、それから活性化させたりして、ここがメッキつける、ニッケルクロムですね。色が全然違う。すごい。全部プログラムで動いてるから、この機械とあの機械、同じレールの上で動いてるのもぶつかんないようにコントロールしてる。すげえ。これはクロムはやっぱり有害なんで、全部推薦してるところのクロムをここで配信してる。表出ないように水のうちに全部でクロムのところに戻してあげてる。